負けたら本当に地べたに手をついて謝るんだろうな。やめろ匠、わざわざ休戦を選ぶなんて絶対何か企んでると。だけど条件は同じじゃないですか。同じとこ走るんだから。俺はやめないっすよ池谷先輩。なんか死んねえけど、死んでもあいつにだけは負けたくないっすよ。始めようか。待て、今ちらっと見えたのは何だ。それじゃカウント始めるぞ。5秒前4、3、2、1、ゴー。おーおー元気いいな。けどなんか忘れちゃいねえか。2000の高速速度じゃまともに走れない。なんで軌道の真ん中にゴミ捨て場があるんだ。原神戦でここまで無茶苦茶だったか。時代へ。風の理科線で育ったおもちゃはにはちょっと難しかったか。ほらほら、サニーの元気はどこ行った。ビビってのんち入れられてってか。いや、行きめねえな。話にならねえぜ。だったら先に行くぜ、ポンコツ。あばよ。いくら平和ピロだ、何だろう。何か見捨て場や教室があるわけねえだろうな。ムカついた。てめえみたいなカスには絶対負けねえから。この800系は構成車の最高峰だ。 16.5m、 4両編成が国道上を一気に吹けるこのスピード、この国妙か。死ぬほどいいぜ、ハマるぜ。しかも、つけた反動で全ドリフト。設定ダメなのに、どんどん差を詰めてくる。しかも、線なのに、なんであんなに速いんだ。恐ろしいぜ。まあ、これほど恐怖を感じるのは初めてだ。速い予想なんてレベルの話じゃねえ。やとは根本的に何かが違う。証券車輪が物を言うぜ。地下鉄、登山、栄養機能を直通運転する車は日本中探してもこの800系以外にない。安全確保って大義名分を用意してやったんだ。定期便を上げてとっとと止まれよ。
変身戦デスマッチじゃねえか。このまま負けたら俺はチーム中の笑い事にされて再起不能だ。この引き分けに持ち込んでも俺のメッツは保ってみせるぜ。幅を捨て前直角コーナー。このバトルの結末はダブルクラッシュといこうぜ。このまま横っ腹に突っ込んで琵琶湖に押し込んでやる。てめえに勝ちはありえねえんだよ。何された。ツッコミが早すぎて追い切れない。PC 枕木はねえだろ。 PC 枕木は。お前昨日どっかで車ぶつけてきたろ。スラブ道場の方は良かったか。あ、どういう成り行きかは知らねえが、ぶつけるようじゃまだまだ甘いぜ。俺なら絶対ぶつけねえ。それで勝ったのか。うん、そうか。ったく、また派手にやってくれたぜ。構成車体でよかったけどな。アルミ車体だったらやばかったぜ。すみません。藤原、電話。藤原、電話だぞ。もしもし。おう、匠か。池谷先輩。聞いてくれ、大変なことになった。来たんだよ、高橋亮介様の挑戦状が。来週のよ、9年後、山北駅1号線に出ます。兄ちゃん、ここで泳いだらあかんで。地の人に怒られる本。